皆さんおはようございます。発露必勝本ライターの荒瀬です。私が今やってきてまいりますのは、千葉県某所、千葉といえば憎きやつがいるジャンジャンデルノザウルス千葉北インター店に本日はやってきてまいります。今日こそやつに一撃を食らわすべく、これから抽選ありますんで、早速抽選に行ってみたいと思います。そうなんですね。よろしくお願いします。ありがとうございます。さあ、私の引いたオーブは何番か。64番ですね。まあまあまあ、多分真ん中よりは前の方なんで、ある程度機種は選べると思うんですけれども、とにかく出玉、大きな出玉、大ダメージを与えられるような機種を選んでいきたいなと思います。縁起のいい、縁起のいい数字ですね。あ、64、あ、はい、すいません、64です。すいません、お願いします。お、いた、ボスが、またボスが来たんですけど、あの野郎、今日はよろしくお願いします。お願いします。お優しくお願いします。ちょっと怖くてビビっちゃいますね。やっぱちょっとあの爬虫類にやっぱ霊長類一皮勝てないと思うんですよ。まあ、あの腕力での勝負じゃないんで、パーツロでやっつけてやります。パーツロで、でけえなあいつ。でも意外とやらなかった。開いてないかな、開いてない、開いてた、開いてましたね。とりあえずもう大選びもどうもないんですが、まあとりあえず真ん中付近の台が空いてたんで、まあある意味島の状況をチェックしながら打てる1台が取れたということで、まあ結果オーライですね。早速実戦の方を始めていきたいと思うんですけれども、まあ、一応ですね、現状まずはですね、自分の台が朝一64ゲーム以内に正規戦長が発生するか否かというのを注目しながら、まあ、設定変更判別、さらにですね、100ゲーム台での、まあ、降格日以降の有無ですね、こちらがですね、設定変更した場合には必ず200、400、600、800のゾーンで降格 B に移行する形になりますので、そのゲーム数とずれて降格 B に移行した場合、要はですね、特定薬を引かずに降格挙動を確認した場合には設定据え置きの可能性が高まるという形になります。まあ、現状ですね、僕の台は今のところ前兆っぽい動きは出ていないと。ただしですね、必ずしも設定変更したからといって64ゲーム以内にフェイク前兆が始まるわけではないので、というのであれば最低でも200ゲーム台のゾーンまでは回す必要性があるかなと思います。まあ、100ゲーム台の動きと200ゲーム台の動きを合わせてみればほぼですね、100% とは言わないですけれども、高確率で設定変更か据え置きかというものを当たりをつけることができるんで、ただし、まあ、1点だけ注意しなきゃいけないのが、前日ですね、例えば偶数ゾーンの前半の方でですね、閉店している、まあ、やめて閉店している場合ですと、一見設定変更っぽい動きをしても据え置きの可能性もあるんで、そこだけちょっと注意しなきゃいけないんですが、まあ、なかなか現状のホール状況を見る限りでは偶数ゾーンの手前でわざわざやめるお客さんというのはかなり少なくなってますから、情報が浸透したので、まあ、とりあえずですね、朝一
96km 以内のフェイク前兆かつですね、偶数ゾーンでの合格 B 以降を確認できれば設定変更が濃厚になるかなという形になります。で現状ですね、ちょうど64ゲームで強チェリー引きました。で、2ゲームで成立から2ゲームで対決演出に発展しますので、基本的に前兆状態の最中に引いた特定薬では対決演出に発展しないという演奏則がありますので、とりあえず64ゲーム内にはフェイクには突然しなかったという形になっております。まあここでも特発展してるんで、もうフェイク状態は否定ですね。そうなってくるとですね、朝一を消化した段階では現状変更というよりは背置き寄りの挙動という形になってくるんですけれども、重要なのはやはりそうなってくると100ゲーム台での合格 B 以降の確認、その有無になってきますから、とにかくですね、特定薬を見落とさないようにしっかりと子役狙いを実行しながら打っていきましょう。さあとりあえず今110ゲームに到達しましたけれども、この付近で特定薬は成立していないという状況になりますので、ここでですね、いきなり屋上ステージに移行するようであれば設定据え置きが濃厚になります。基本的にステージ移行というのは外れずに行われますので、まあ今何回か外れ引いてますけれども、とりあえずですね、屋上ステージに移行しないのでまだ変更の可能性が残ると。あら危ない。一応ですね、前日前々日と、まあ、データ的にはそんなに出ていそうな台ではないので、まあ、ただ今96ゲーム目を仮定して話を進めてますので、まだ油断は禁物ですね。とにかく200ゲームのゾーンを迎えるまではしっかりとですね、子役狙いをしながら降格移行景気を見抜いていきましょう。まあ、このように弱弁等が成立した場合は降格へ移行する可能性がありますので、この屋上ステージはサンプルからは除外ですね。ただまあ通常時にですね、よく降格 A に移行する際は偶数設定引いては設定6の可能性が一応アップするというのを頭に入れておくと、寒波の幅がより広がるんじゃないかなと思います。逆にですね、いただきの支柱は奇数設定ほど、降格 A に移行しやすくなるので、この辺はちょっと混同しないように注意したいところですね。さあとりあえずですね、弱弁当の引きに恵まれちゃったおかげで現状はですね、降格B以降の確認をすることができなかったです。まあずっと屋上ステージにいたっていうのもありますんで、ただですね、この後200ゲーム台の挙動にちょっと注目してしっかりと判断していきたいなと思うんですけれども、まあ現状背景は屋上ステージですけど、対決入賞時に白フラッシュが出てないんですよね。そういった部分を加味すると、まあ、内部的には降格にはいなかった可能性も十分にあり得るので、その200ゲーム台に突入してから、降格を示唆する白フラッシュなどが出たり、今ちょうど教室に戻りましたんで、この後にですね、屋上ステージに移行すれば降格B以降の期待が持てるという形になります。まあ、おそらくここで降格 B に上がったんじゃないかなと思いますんで、現状ではですね、設定変更の可能性が高まる挙動に戻ってきたと。朝一はフェイク前兆が発生しなかったんで、もしかしたら据え置きかもなと疑っていたんですけども、まあ、ここで降格 B に行くようであれば逆に変更の可能性が高くなります。あとはですね、このグースゾーンでフェイク前兆にも移行してくれればより、まあ、変更の可能性が高まるんですけど、
なるほど、前兆はなしということね。まあ残念ながら200台のゾーンも抜けちゃうと、まあちょっと投資がかさむことにはなってしまいますけれども、天候判別の精度をより高めるという意味では、次の400のゾーンまで演出状況を見れるというのは結構大きなことなんで、まあそういった感じで前向きに捉えながらちょっと打っていきましょう。30ゲームで大ショート外れ、まあ予兆にはいってるんじゃないか。リプレイでキャラクター登場演出、これ確定ですね。とりあえず前兆以降確定なんで、あとはフェイク前兆か本前兆かといったところが焦点になってきます。すげえよ。まあこの対決を契機に得点に行くんでしょう。まあ現状では特筆して強い、これは熱いぞっていう要素はないので、あとは特訓内の演出に注目ですね。ゲーム数改良を期待させる現状である可能性の方がはるかに高いですから。厳しいでしょう。あ、まあ一応チャンスパターンですね。まあ最終的には3ゲーム目の攻撃が最も重要になりますけど、あーダメでしょう。あ、継続さん激アツじゃないですか。4ゲーム目は超アツですよ。しかもノリオ攻撃だし、まあ跳ね返すことは間違いなさそうです。イエス、多分こっちですけど、とりあえずですね、どうだろう、逆弁当成立時には前兆にいなかったか、もしいた場合は本前兆中の逆弁当なんで、それで解除している可能性はあります。ちょっとゲーム数的にその望みは薄そうなので、まあ、とりあえずですね、設定変更が濃厚となる挙動を見て取れてますから、基本的にリセットモードでは赤 BB が出やすいという形になってますので、ここはまあゼガヒでも赤 BB にフォースしていただきたい。あー弱ですね、背景が赤に変わったんで赤 BB 上確定です。まあ偶数のゾーンで広角 B に行きつつ、偶数のゾーンでゲーム数解除、そして赤 BB、 これがまあ設定変更後の典型的な挙動になりますので、ああよかったっすわ。ここで RG とかだといきなり大ダメージですから、上がり、とりあえずこの継続ジャッジは最後まで見なくても何が止まるかが分かるんですよね。あのキャンセルした時に必ず止まるべきだったところの絵柄が止まるんで、まあ、一応まあ継続は確定している状況、例えば最初の継続ジャッジとかはまあ見なくてもキャンセルしてもいいかなと思うんですけれども、まあ、60ゲーム以上になった場合はもしキャンセルしてしまうと PK ルーレットまでキャンセルされちゃうんで、終了してた場合は、まあ、そこはしっかり見た方がいいかなというところで、チャンス目当たってお願い。
山的にはここを超えてほしい。超えられず、まあ、60ゲーム終了ですね。あ、とりあえずピンクピンクピンク青なんで、まあ一応ですね、次回天国モード期待度、天国円モード期待度は 30% ぐらいありますね。とりあえず通常の行動組み合わせではないので、ヘンちゃんに期待が持てる配色となります。まあ、残念ながらチャンスを引いたんですけれども、7揃いはしていないというのは確定しちゃいましたけどね。まあ、残念ながら1回目の初当たりからは連チャンセットということで、まあ、頑張っていきましょう。出やがったよ、狙いたくねえんだこっちは。ダメか。まあ、マチコ先生登場施設なんで、現状では通常映画濃厚という形になります。一応ですね、その通常 A で 96M 以内に演者するその振り分け、ゲーム数会場の振り分けというものには設定1から3と4から6で差がありますので、まあ、天国へ以外の 96M 以内の連チャンが多ければ多いほど高設定の期待が高まるという形になっております。なるほどね。見ました今白ラッシュしたんですよ。で基本ボーナス後は定額スタート、定額というか通常スタートになりますんで、何も引いてない状態で白ラッシュが出るってことは本前兆の可能性が非常に高くなる、まあ高額の可能性が薄いんで、これはちょっと期待できますよ。おお、初めて見た。てか弱セリ解除か。いやあ、初めて見ましたよ。まあとりあえず、まあ特定役解除してしまった場合は、モード判別によるその通常 A 濃厚で過でのゲーム数解除と違って、それ自体は高設定の期待度が高まる挙動ではないんですけども。一応僕の中ではこれを加味したらエンジャニーズを取っていくんで、サンプルには入れます。いやー嬉しいなー。まあじゃあ RB はちょっと勘弁。よし、まあ昇格抽選に当選してる可能性もありますけれども、とりあえずですね、赤 BB が出てくると出玉的にも嬉しいんですが、通常 A と天国 A、 こちら2種類のモードカルの BB 比率 RB 比率には設定差があるんですよ。で高設定ほど RB が出にくく赤 BB が出やすくなるんで、まあやっぱり RB に偏るとそういった面でもちょっと嫌な気分になる、嫌だなと思ってなる感じですね。とりあえず特定役はゼロ。あ、これ厳しいかな。組み合わせ大事。お、とりあえずですね、まあ今回も通常濃厚という組み合わせではないです。ここで柳ラッシュに当選していてこの組み合わせだったら、まあ、青以上なんで、青かレインボーなんて次回天国確定なんですけど、まあ、そうはいかずとも、まあ、組み合わせとしてはあまり悪くはないかなといった配色でしたね。期待しましょう。
やいやいや、まだまだ、とりあえずでっかいの、でっかいの、よし、あるあるある、ありますね、これは。やべえやべえよ、おっしゃおっしゃ、あっべえ、あーよかった、いやーもうほんとドキドキさせるのがうまいんだから、よし滑ってきやがれ、あー目押しです、これ2連なの中下段でやると青ビビの時は青棚が中段まで滑ってくるんですけど、ちょっと間違えちゃいましたね。まあまあまあ、もしかしたら RB だったかもしれないし、よしよし、ありがとうございます、ありがとうございます、頑張ります、ちょうど今 BB なんで7ぞろい頑張ってきますんで、あっ、あっ、こちらこそありがとうございます、ありがとうございます、頑張ります、すいません、いや嬉しいですよね本当に、いやここはやっぱり、いやいいとこ見せるしかないですよ、おっし、とりあえずですね、まああのチャンス目が確定している状態は、まあ、とりあえず1番役を狙うとちょっとだけ枚数的にお得になるんで、まあ、2連なら左リール狙って、中リールは2連面倒を狙って右リールにはバーを狙うと、この形で1番役獲得となります。まあこれでも1ポイントダメージ与えられるわけですから、こういう細かいところから積み重ねていかないと、まあ、やっぱりデルちゃんは倒せないんじゃないかなと、この BB 中にもはや3発目ですよ、さすがに、さすがにここが積もってくんないと困る、滑ってこないかな、ズルン、ダメか、なかなか90ゲームの壁は越えられないですからね、あとりあえずグローブの配色は90、あ、いや、え、マジか、4発いたのにチャンスで4発いてスルーですよ、華麗に、しかもグローブの配色もピンクピンク赤、このピンクピンク赤っていう組み合わせの時点でもう通常が濃厚になる組み合わせなんだ、いやせっかく頑張ってくださいって言われたのに期待に応えられず申し訳ありませんでした、いやそれにしてもきついわ、よっ、いや、どうせリプレイでしょ、リプレイ以外だったら確定だよ、俺が染みるよバカ野郎、明るい日出てきたんだよ、普通に通常だったんでしょうね、最終的には、まあそんなに現実は甘くないといったところで、まあ正直ですね、状況はかなり厳しい、まあちょっと連チャン率自体も、まあこれで初当たり5回に対して1回、まあここで連チャンすればようやく2回、まあ40%、基準の 50% を下回っている状態で、かつですね、現状モードの動きに関しては6回ボーナスを引いて、まあ天国に行ったであろうっていうものがゼロなんで、まあ偶数っぽくはないんです、ほぼ奇数っぽい感じの挙動で来てます。で現状いい要素っていうのが
まあ、左手で締めるだけなんですよ。1900ゲームで、左手で締めるのスケッチが18回なんで、まあ、これに関しては6以上の数字ということで、まあもう普段だったらちょっと正直見切るライではあるんですが、現状ちょっと本当に移動できるようなめぼしい台もないんで、まあ、ちょっとここでですね一旦少し時間を置いて、まあ、休憩もらって一回冷静になった上でもう一度状況を的確に把握したいなと思いますので、ちょっと一旦休みましょう。しょうがないこれは。まあ、ホール内は暑い状況なんですが、俺の財布も心もだいぶ涼しくなってきたんで、こんな時はですよ、あったかい汁物をこうすすってですね、まずは心を温めて、そして最終的に全部ホットに変えると、まあ、そういったちょっと験担ぎもあるんですけれども、ちょっといただきながら、まあ、前半戦を振り返っていきたいなと思います。まあ、現状ですね、僕の打ってる番長2が、まあ、とりあえず朝一は設定変更だったんですけれども、まあ、島全体がおそらく設定変更してたんじゃないかなと思うんで、まあ、それ自体は大きな根拠にならずというところで、もうこうなったらですよ、もう5にかけて、5の可能性にかけて後半戦も粘ってみようかなっていう気持ちもゼロではないです。ただ普段やらないことなんで、まあ、後半戦開始時にいい台が空いていればそっちに移動っていうのも考えつつ、まあ、とにかくですね、もう後がない状況なんで、まあ、爆発力に秀でた設定後を期待してですね、頑張っていきたいなというふうに思います。まあ、ちょっと本当に状況が良さそうなんで、なんで俺はいつもこうやってな、そこに乗っかれないんだろう。まあ、ちょっと飯食って気合い入れ直して頑張ります。うめ、うん、うめ。この状況はまさにジャンジャンデルノザウルスの名にふさわしいですな。